11月27日日曜日、高島市民会館で高島市里山劇場が行われました。今回は、つながる、伝える、作るをテーマに、高島市にある様々な伝統文化や市民文化を一つの舞台として構成。200人を超える市民が舞台に立ちました。舞台では、市内和太鼓3団体によるメドレー演奏、市内の合唱団によるふるさと歌や、東寿先生にちなんだ歌の合唱、市民による作文朗読が行われたほか、フィナーレには市民公募の詩をもとにできた合唱曲「高島」をアイリス・ウィンド・オーケストラと高島浜吉笛の会の演奏で6つの合唱団で結成された高島市民合唱団が歌い上げました。高島市里山劇場は市民文化の祭典として3年に1度開催しています。